どうも大之助です。今回も勉強とブログのルーティンやっていきます。まずは脳トレとしてもう勝手に始めてるんですけど、チェスと将棋やっていきます。というかチェスもすでに終わらいつものルーティンをやってしまったんですけど、だから将棋やっていきますね。で、将棋は敵のレベルのマックスが15のところレベル4の敵と戦っていきます。で、俺は中飛車で安定の中飛車で攻めていくんだけど、ん？そこ開けてくれたのだいぶ嬉しいね。しかも勝手に角交換してくれた。だったらこうかな。で、相手の角を確実に取りに行くという方法もあるんだけど、馬作っておくか。あ、しまった。いやー、ここは一旦馬を作っておくべきか。作っておこうか。あ、やばい、やっちゃった。なるほどなるほど、それは参ったね。逃げるか。ちょっと風向きが怪しくなってきたぞ。ちょっと怪しくなってきたぞ。仕方ない。この馬は馬作ったのが良くなかったのか。あ、けど相手の金取れた。けどこれで竜2つ持ってるもんな。で、相手は角を2つ持っているって感じか。いや、けどこれはもうお相手し、お相手しの C は死亡するの C ですね。相手馬くれたし、よっしゃー。いやー、ちょっとやり直そうかと思ったけど最後までやってよかったですね。よっしゃよっしゃ。じゃあ次はツイッターとスレッズに投稿するか。さあ、テーマは子育ての内容。
よし、はい、この勉強まずはワーキングメモリーを鍛えるトレーニングから。 NA LZ ZLLZ ZI IM MK KM ML LMMZ ZP PB BP PX XW WXXW WE EW くそ、重要もんか。じゃあ次、世界地図アプリ。ビア、コスタリカ、ドミニカ、ホンジュラス、アルゼンチン、パナマ、ガイアナ、エルサルバドル、ベリーズ、バハマ、ウルグアイ、キューバ、スリナム、ジャマイカ、ギアナ、ペルー、ニカラグア、ベネズエラ、ハイチ、コロンビア、エクアドル、ブラジル、チリ、パラグアイ、グアマテラ、メキシコ、カナダ、アメリカ。よっしゃー、ランクインした。最初の1秒ぐらいちょっとぼーっとしてたのに、それでもこの得点。じゃあ次、英文法アプリ。She has playing She has been playing I have been studyingIt is, it has been raining. They have playing, have been playing. They have not been eating. よっしゃ、伝説のカウボーイ。じゃあ次は英単語学習いきましょうかね。フィジョン、分裂、エキスパエクスプレイトレイト、ティモチュアス、パテント、フラックス、流入する、流動するか、コンスピラリシー、コンスピラリシー、陰謀、プログラマティック、問題ある、アブホー、ひどっきら、トーレント、間違っている、急流、プロディジオス、フィジョン、エクスペイトリート、
tumultuous, potent. Relax. Conspiracy.Conspiracy. Abhor. Torrent. Prodigious.さあ、さっきの学んだ単語、何一つ覚えてないぞ。Prodigious、なんだっけ。驚くべき。Torrent。Abhor。Conspiracy, flux. Flux.Potent, 兆候 Tumultuous, 兆候 Expatriate.Fusion. あ、ちょっと記憶力鍛えたくなったな。ショートタームメモリー。レベル6までクリアしたんだっけ。これを覚えると、右から T シャツを着て傘を差したでアイスクリームを持ったスマホを持ったワニがタピオカジュースを飲みながらトウモロコシとネギを買いに行ってその後将棋をしてフラスコとけん玉と香水を買いに行って50元で電子レンジを買った。T シャツと傘とアイスクリームとスマホを持ったワニがタピオカジュースとトウモロコシとネギを持って
買いに行って将棋をして、フラスコ、フラスコとけん玉と、フラスコとけん玉という似た形のものを買って、香水を身につけて50円で電子レンジを買った。行こうか。T シャツとタピオカ、おおお、もうクリアした。よっしゃ、早っ。水平思考クイズやるか。ここはあること。気分が悪い男。男はあることをされていつも気分が悪くなっている。それ、男はそれが嫌だったので、ある時からそれをしないようにした。ある日もっと気分が悪くなった。一体なぜ？あることをされるときいつも気分が悪くなる。殴られる。ん？あと1個なんですよ。タバコを吸う。夜更かしする。夜更かしをしなくなった。もっと気分が悪くなる。なんだ？名前を呼ばれる。あることをされる。うん、全然わからない。男はからかわれている？そんなことはない。多分禁酒も違う。あ、歯医者じゃない。あ、違う。する予定かもしれない。寿命、手術、診察。男は体調が悪い。診察、歯医者。お、注射。インフルエンザの予防接種か。方向性は予防接種じゃない。あとちょっとなんだけどな。注射。
いや、もう答え出てるんじゃないか。行かなかったことで病気が進行してしまったから。どうかな。おや、CM が入った。他殺の証拠、思いっきり手があるじゃん。お、正解です。注射を打ってもらっていた。さらに症状が悪化した。みんなの統計は？お、俺の方がみんなの平均よりも効いているみたいだな。じゃあ次、クマが出た。この中テレビを見ていると家の近くでクマが出現したため注意するようにというニュースが流れた。そこでふと外の方を見ると息子は楽しそうに遊んでいる姿が見えた。しかし女は慌てたようそうなくそのままテレビを見ていた。一体なぜ？ああ、これはもう家の中にいるんじゃないかな。けど家の中にいたら慌てるよな。それかもう息子に死んでほしかったとか。それとも銃を持ったボディーガードがいるとか。息子が別に死んでもよかった。もしくは息子の安全の保障は決まっていた。そのどっちだろう。いきなり質問。家は豪邸じゃない。一般家庭。違う、息子は家の中にいるって言ってたよな。家の中にいる。あ、海外。違う、海外旅行に行ってるというわけだな。女も自宅にいる。違うんだよね。違うんだ、録画ではない。なんで子供大丈夫なんだろう。
息子が家の中にいるっていうのが重要な情報。ということは、女は外にいるってことだろう。海外、韓国、女がどこにいるのかがわからないな。マンションでもない、家の中にいる、ベランダでもないで、女も家の中にいるってことだろう。なんで外という表現をしたんだろう。マンションに住んでいる。特に関係なさそう。やべえ、全然わかんねえ。重要ではないです。リアルタイム。全然わからない。誰もいない。特に関係ない。
家の中にいるって言ってたよな。全然分からん。なぜ女は外を見た時に息子は見えた？あ、ガラス、鏡？ってわけでもないのか。やっぱり窓に映った姿だったからか。いや、やられた。ちょ、生徒殺した道具右下にあるじゃん。なんだ、やられた。最後の問題いこうか。握手は男はある日、昔からずっと大好きなアイドルの握手会にやってきた。しかし会場に入ってきた、入ってアイドルと会うと、アイドルと握手することもなく車に乗って帰ってしまった。昔からでしょ、もうババアになっちゃったんじゃないの。実際見たら思ったより老けてて冷めてしまったんじゃないんですか。気持ち悪い。メイクは魅力度の 2% ぐらいしか左右しないんですよ。それでもスタイルを良くすることに注力した方がいいんじゃないでしょうか。あ、ガラスを塗っても、ガラスに口をつけても消えないんですね。あ、違う。知り合い。かなりいい線いっています。じゃあ妹。あ、違うんだ。じゃあもう親しかいないんじゃない。え、親子ではない、恋人ではないけど家族。え、あ、元カノ。元彼ではない。あ、夫婦。
あ、そういうこと？もう結婚したっていうこと？迎えに来てたってことなのね。なるほど。これは面白い。結婚していた。アイドルの迎えに来ただけだった。新しい問題が解放されたぞ。いやー、水平思考クイズ面白いね。僕も結婚してたんだ。結構問題数あるじゃん。合計何本ぐらいあるんだろう。こういう広告収益モデルがもうなくなりつつあるんだよな。広告じゃなくてレコメンドの時代。すごいいっぱい出てくるじゃん。まあまたそれは次やろうか。インヘリット、移住する、受け継ぐか。次、英語のことわざ。 It is ducks that does it。 さあ、英熟語。 Lose my way。 Write to。 Stay home。 Get married。 Part of。 Get back。 Fall off。 Being an accident。 All day long。 Begin running。じゃあ次、数学。さあ、これで 5x。 コール25。 5。 よっしゃ。
2 16 x 38、11x プラス22、イコール2。よっしゃー。じゃあ次ちょっと大喜利やっちゃいますか。こんな給料日は嫌だ。こんな給料日は嫌だ。どんなの？まあ、こんな感じでいっか。じゃあこの内容を TikTok と YouTube に投稿して、でその後本を読んで瞑想してプログラミングの勉強してっていつものルーティンいきます。ということで今回は以上。お疲れ様でした。